よりもなんか自分がいいとこ探しなさいとか、自分しか持ってない個性とか、誰でも特別な才能があるんだって、あれ嘘だよね。ないやつはないもの。自分の個性を大事にしなさいとかいうことを言って久しいですよね。そうすると、うん、昔は自分より世間様の目を気にしなさいとか、うん、人に自分が合わせなさいとかいう教育だったのが、うん、人より自分自分自分って言って、それなんかこうこち来すぎてる気がするですが、なんか人よりもなんか自分がいいとこ探しなさいとか、自分しか持ってない個性とか、うん、誰でも何て言うんだろう、特別なところがあるとか、才能があるんだって、あれ嘘だよね。ないやつはないもの。俺だって何にもないもん。何にもない、何にもない。ただ偶然見つかったのがお笑いだっただけで。偶然ですか、うん、でもなくてもいいっていう教育した方がいいと思うよ、うんうん、だからなんか会社とか例えばその職に入ってみたところが、うん、思ったところと違ったって言った時の挫折感ったら、うん、ものすごく大きくて、本当ね、生きがいを見つけるとかね、言うじゃん、うん、でもね、生きがいなんていうのはね、生きてきて最後に、ああこれが生きがいだったのかって、ああ死ぬ前に気がついたって言うわけでさ、うん、みんな若い時に生きがい見つけてどうすんの、うん、それ全てじゃないんで、それは夢破れたと思わずに、うん、他に何かないかなっていう。あとよく言うのは、サラリーマンの人定年迎えるにあたって、なんか本が出てて、趣味を見つけようとか、定年後はこういうやつや、うん、あれはあんなバカな話じゃなくて、はい、やめた後釣り覚えたと覚えられるわけないんだから、だからなるだけ早めに遊んでおかないと、うん、時間ができたからやるのはそれは趣味じゃない。時間がない時にいかに人を騙してやるかってのは趣味だから。よくおっしゃいますよね、うん、学校でも校則をなくした方がいいって言うけれども、たけしさんはあった方がいいっていう。俺も不良はいかに俺が不良かっていうのを見せたがるんで、持ち物検査をとかって徹底的にすればいいの。それでもこのナイフを持ち込んだってそれで済むわけ。ところが銃にしたらナイフ持ってたってもう別にって言ったら持っちゃいけない規則はないわけだから、うん、ないよ。そいつは刺さなきゃいけないの。今度は人を刺したら、ああすごいなって言われる。でもうスカートの長さか何か、はい、いかに先生と学校を騙してスカートを長くしてまくり上げて入っていくかとか、あらゆる悪いことを頭で掴むんで、それの方が教育だと思う。それを自由にフリーに言ったら、子供にフリーって言ったって何が自由だか分かんないんだから。やっぱ品性は大事だっていつも武志さんおっしゃいますでしょ。うん、最低限の礼儀は、うん、守るし、我々の時はいくら悪でも年上の人にはこうなったし、だって近所に悪がいて、悪が教育係だから、タバコなんか吸ってたら、何やってんのお前って、えって俺みたいになっちゃうぞって言われしかないわかんないと思って、ちゃんとしようとか言って、だから学校教育で小笠原流でも何でもいいから、もう一回こう基本的な作法というのをやれば、年寄りとか自分の目上の人に対する口の利き方も、電車の乗り方も、コンビニのとこで変な座ってタバコ吸うとか、そういうのがなくなるんで、もう一回日本はね、作法とかね、全部ねやり直すやと思うよ。その中から文化が現れるわけで、何もないのに文化文化って、日本人の文化を生むと世界に広めようったって、基本が日本人自体がその基本を知らないのに、どうしてできるんだろうと思うしね。マナーだもんね、うん、なんかね、日本人ってね、もうちょっとね、国を愛すべきだと思うね。風土も全部そうだけど、気質とか伝統と作法、そっちをまずね、こう学校教育に入れ込むべきだと思う。そうするとバカなガキがいなくなると思うけど、少しはね。日本人のなんかこう力っていうのが弱まってきてるような気がするんですけども、うん、学力だけじゃなくて、うん、なんかだからコンピューターとインターネットを中心とした社会が奴隷化をしてると思うよね。その中でも喧嘩したり、ネットで、やったり、チャットで喧嘩したりするのは、狭い鶏小屋に鶏が入れられて頭をつつき合ってるような気がしてしょうがない。うん、本当はすごく本人たちは世界が広くなったような気持ちがするけれど、うん、逆にちっちゃい世界しか見えてない。あれ、要するにちっちゃいことを検索して調べて、それを見ることであって、本当に必要な情報って今の
街歩いてて一切テレビも新聞も何にも見えなくても歩いてて情報は耳に入るからそれが一番正しいのかもわかんない。芸人ってよく自分のことを気にしてネットで悪口言われたとか、うん、聞くじゃん。全然そういうの見ない。人に悪口言われたり批評されたりすることについては落ち込むことありますか？ない。あ、ない、うん、あ、それはテレビの視聴者とかそういう人たちの権利だから、うん、どうぞ好きなこと言って。我々はそういうこと言われても食べてるんで職業としてるから応酬はしない。お前何も分かってないなんて言われて、うん、でもそうだこうだおっしゃりながら武井さん人気なくなってないでしょ。まあそういうふうに信じてますけど、まあ番組がレギュラーが結構あるんで、大丈夫だろうと思って大丈夫だろうと、うん、それがこう昔みたいにいつか落ちていくかもしれないっていう不安とか、年齢とともに体力と感覚も古くなってくるだろうからフェードアウトが当然であって、感覚古くなってるっていうことをちらっとでも感じたことはありなんですか？俺はね漫才で40ちょっとの時にね、アドリブがパッと出ない時にあ終わったと思った。漫才は30代では一番その相手の言ったことに対する返しの言葉が一番お笑いとして的確な言葉が自分でも自信あったことがパッと出たんだけど、うん、ってやっちゃう。その言葉は何だか分かってんだけど出てこない出てこない、うん、それが出なくなると反射神経なんで、あの漫才なんか特にと反射神経が相当ダメになったってことは漫才はもうダメだろうっていうか、そう思った時どうなさったんですか？と思って漫才やめてラジオの DJ やったりコントでもできたね、コントネタが分かってるコントをやってアドリブをなるだけ使わないように。だから俺早いんですよ。だから漫才のこうピークの時に自分でもこれピークだなって感じやっとくやんって、ここでもう終わったって思うから。でもまだ稼げるとかまだリクエストいっぱいあるし、だからここからこう降りる間に違うはしご見つけなきゃっていう、あこっちにラジオのはしごがあった飛び乗って上がっていって、ええ、未練はないわけですか？ないない、うん、ない。お笑いはお笑いだし、たけさんご自身は引退の時期とかそういうことは考えることはおありですか？自分はあのお客の前で、芸をやって上がってきた男なんで、自分でやめようとも思わない。そう、誰が決断をするのかったら引退はお客が決めることで、お客さんがもうたけし見たくないって言ったら自然と視聴率なくなるでしょ、だいぶ見ないでしょ、したらやめていく。